様こんばんは。今週も、8時になりましたので定例配信会始めたいと思います。よろしくお願いします。ちょっと今日は人数が少なそうなので開催できるか不安ですけども、順調にいけば、9時からいつも通り四季の細道ミニ大会、予定しております。それまでは、同じ台の放送様子をご紹介いたしますのでお楽しみください。それでは今週もよろしくお願いいたします。
Thank you.
Thank you.
い。Bye!
Come on.
すいません、お待った。お待たせしました。じゃあ、第77回四季の舗装ミッチ始めていきたいと思います。2P 側はすでにスタンバっているのがうねさんのガイル。1P 側が瀬尾さんのガイル。久しぶりのガイルガイルですね。X ゲーマーズさんありがとうございます。こんばんは。さあ髪がピンクのガイルが瀬尾さんのガイル、対して黄色い髪に、グレーのタンクトップを着ているのがうねさんのガイル。
体力ほぼ五分。お互いちょっと内も足があるものの大きなミスがないままカウント50秒が過ぎている。さあ今のはちょっと痛いか。さあ飛びが通ってダブルで削る。1ラウンド目は瀬尾さん。飛びが通ったがシチュエーションならず。さあ時間を置く、やはり体力はおっと酔っている。三段入れて腕ガイルが一本取り返す。さあコパコパバックジャンプ。さあレンキャン様がレンキャンバックジャンプに化けていた。さあ暗い投げ受け身が取っていない。歩き投げ勝ったのは瀬尾がいる。セオガイルに乱入するのはモツさんのブランカですね。実況変わりました、タワシムです。こんばんは。さあセオガイル対モツブランカ。さあガイルブランカは結構ガイルが難しいところありますが、さあブランカはワンチャンで当てるのか。あーうまいですね今の空対空は。さあ伸びが通れば当てるかな。おっとステップからあっなんとソニックブーム。さあ1本目はセオガイル。さあ開幕はリバランをガード。さあソニックソニック。さあ空対空、空対でソニックを狙ってしまって、さあ火花入ったが置き攻めにはいけず。さあ噛みつきも許さない。さあ盤石。さあ飛ばして落とせば。さあここで大足噛み合ったが、さあを打っていく。さあエスカルトやばいところですねあれね。さあ、セオガイルが、さあ、2盾。さあ、次はケンさん。あごめんなさい、センボン君ですね。中野勢同士の、セオ君とセンボンさん。さあ、1キャラ目はガイル。さあ、セオガイル対センボン、ベガ。さあベガガイルはガイル側が結構難しいところがありますね。さあソニックブーム、ソニックブーム、ソニックブーム。さあベガ戦はやはり強くんでしても難しいのかな。あー膝が、あんな低いところで膝が当たる。まあ、開幕難しいですね、ガイルが。さあ、アッパースマッシュに投げ。さあ、サマー溜まった。さあ、ゆっくりは下がって。さあ、スーパーソニック。さあ、中外地。投げる。さあ、画面端。さあ、これはいけるかな。
スパコンはまだベガが溜まってないですね。あ、溜まってるか。あっと、対空を間違えたが、なんとかガード。さあ、ギリギリで取り返して、1-1。さあ、攻めた。5パンで落とされる。さあ、膝。あっと、中が1当たらず。さあ、中盤から投げ。あっと、安全ではなかった。さあ、中足ダブルに。さあ、千本くんのベガが勝利。さあ、次は師匠かな。さあ、富士見大勢の師匠。さあ、1キャラ目は何でしょうか。あ、お金、お金。さあ、ベガ使いの師匠は1キャラ目からベガ。さあ、ベガ同キャラ、師匠ベガ対千本ベガ。さあ、投げる。さあ、画面端はきついぞ。さあ、壊しダブルに。さあ、あっと抜けたか。さあ、1個が当たって投げる。さあ、逆に画面端だ。さあ、しかしナイトメアがある。さあ、師匠はまだナイトメア溜まってないですかね。さあ、投げる。さあ、中足からの高めを食らって投げ。さあ、師匠ベガが1本目。さあ、ベビリバに中パンが、ジャンプ中パンが噛み合って、さあ、千本くん大幅リード。さあ、しかし画面端はきついぞ。返した。噛み合わないぞ。さあ、ガード。さあ、しゃがみ中キックにダブル2が刺さって投げ。さあ、ナイトメアガード。さあ、ここは千本くんが削り殺して1-1。さあ、開幕最高。さあ、小足ダブルに食うぐらい。あれ、食うぐらいはありですね、あれね。逃げれないですね、あれね。投げる。さあ、千本くんが追い詰めて、あっと、バックジャンプに最高が当たる。さあ、いい勝負だぞ。さあ、師匠ベガが、あっと、やりにいったところ、バックジャンプ中盤。さあ、千本ベガが勝利。さあ、次がケンさんですね。さあ、なんかお店の端っこでニーヤさんがくたばってますね、なんか。さあ、ケンさんは1キャラ目、リュウ。さあ、リュウベガ。さあ、ベガ側は難しいですね、リュウ戦。はい。さあ、ケンさんのリュウ。さあ、の試合ちょこっと見てましたが、かなりの使い手です。さあ、昔池袋周辺でプレーをしてたらしい。さあ、シックが昇竜に化けて、さあ、ワンチャンあるのか。あー、ここはタチコパンにジャンプ大キック高めが相打ち。さあ、ケンさんが1本目勝利。さあ、開幕ジャンプ中パンで拾ったが相打ち。さあ、竜巻めんどくさい、やめてくれ竜巻。さあ、ゲーここは下やし。さあ、割れない連携を重ねていく。竜巻投げ。クソゲーにしていく。次俺ですね。じゃあ実況お願いします。はい、どうもパクです。カーシムさんの残機ですね。カーシムさん分かんないって言ってますね。
龍の動きがかなりいいですね。ああ当てて昇龍止め端で、ザンギも結構こかせればあるんですけど、ダブラリダブラリ、ダブラリ読んでいた。4段ここからの様子見て、まあ、高めだが回してあるか、うわバニシングが出、あー回してた近かったですね。バニシングが出たところでヒヤッとしましたが、浮き上がりちょっと近くて座れちゃいましたね。回して、いやこの差し合いがヒヤヒヤしますね。道着側はあっ、おしっかり落として、ダルシムっぽいなんかチョップが冴えてますね。なかなか硬いですね、ザンギが。でも竜は結構ガンいってる感じで、わあこれは、あるのか、あー下段は通らず、わあダイエットあったのは川島さんのザンギエクスパーさんです。これはまた先ほどと変わったスタイルの竜ですね。台足が差し合いでいかに下手なことすると台足でこけてしまうので、ガブラリが立ってゆっくり、あ高めだったか、微妙な間合いで、うわ打っちゃった、あー画面端左足、あなんかタッチシューキックの出際ですかね。あこれは、あーあーボディープレスが当たって、1ラウンド目は川島さん、微妙な前がヒヤヒヤしますね。やっぱりダメ端に追い詰められる、バックジャンプのところに竜巻が当たって、8周キックが刺さって、うわじりじりと詰め寄ってくる、あーダブラリが当たる、4段、いやこのプレッシャーが引き攻めはいかず、あーボディープレス時間がないぞ、真空があって、あーファイヤーが当たる、おっと岩下で吸って、画面端に寄っていく、ここからショムさん冷静に立ち回ります。ダブラリ先から当てるのがうまいですね。あ2段2段しびれを切らして昇竜したところに怪しい、さあ勝った川渋にかぶせの形になっているハクさんのキャミフーリガン通る、さあ置き攻めはしなくてもいい、
むしろしない方がいいまである。さあ画面足追い詰めてはいる。ダブラで落としてあえて下がる。さあ差し合いはおっと、さあ若干ハクキャミーが焦り気味か。フーディガン通して最後は削り、あの状況からでも勝ててしまう。かなり立ち回りでいい動きをしていたんですが、さあフーディガン通る。さあフーディガンがまた通る。おっとダブラリ、さあダイヤシャンスして、空投げ、さあ生き延びた。先ほどと似たような体力差、露骨の相打ち狙いに対して、さあ時間はあるからじっくり。おっとカラジャンからのスパトンが通って勝ったのはハッキャミー。さあ運命のいたずらか、続いて入るのもザンギエフ、青木サイクロン、通称青サイさんですね。さあじっくり立ち回っていって台足が入る、キャノンが入るが、あの位置はお釣りなし。さあ技振ってるところにフーリガンだとザンギエフ側は当然食らう。ザンギエフ側はちょっと置き気味に技を出さないとキャミーの攻撃に勝ちにくいので、どうしても牽制で少し遠目から技を振ってしまう。さあ今のが青サイダイナマイトパンチ、スクリューのミスではなく、さあフーリガン通して、これはキャミー側が相打ちでも OK な。さあ透かして下段、1ラウンド目取ったのはハクキャミー。やっぱ要所要所でいいフーリガンが決まってますね。さあ目の前に落ちてパイル、受け身がないのでこれはかなり美味しい。当ててちょっと歩いてスクリュー、画面端はキャノンも出しづらい。さあ踏み込んでのスクリューを決めて、自分でかっこいいと言っている。あれをやるためにザンギフやっている。おっとフーリガンを突きで避けて左右入れ替わった形、大パン、大足、お釣りの、さあ壁端からフーディガンで逃げて、大足の空振りに中足差し返す。あ差し合って、おっと大足、高めからのキャノン。さあ暗いスクリューを入れるともらってしまう。ああ相打ちでいいぞと言わんばかりの立ち中継、落として最後重ね中足、近かった気もしました。勝ったのはフクキャミさあ連勝中のハクキャミーに入ったのはトモザバイソン。一説によるとベガよりも強いんじゃないかと言われてるとか言われてないとか、強いかどうかはともかくとして、なんかベガやってる時よりも生き生きしてる気がしますね。さあヘッド当てて掴んで、ああいうところですね、ベガにはないような。ああスパコンキャンセルできますよと、空振りに最大入れて5万越。この色見るとやっぱあれですね、今週末に行われる小物道をちょっと思い出さずにはいられない色いバイソン。さあ掴んで削って、さあ余生が終わって勝ったのはトモザバイソン。
さあ、トモザーベガが立って、続きはセロテープさん。さあ、1キャラ目は、DJ だそうです。ザンギを、ついつい選んでしまいました。さあ、DJ 言いづらいわ。セロ DJ、 セロ J、 セロ J、 DJ セロテープ。さあ、キャラ的にはまあ DJ がちょっと有利にいけるらしい。これは DJ 使ってますけど、バイソンはきついです。さあ、 DJ ね、しゃがみダイパン、あとエアスラとスライディング、まあめくりがね、なかなか決まりづらいんで、まあダメージはそれですね。エアスラとしゃがみダイパンとスライディングですね。さあ、開幕アッパー食らう。さあ、オアオアいってるよ。さあ、ソバットはほとんど当たらないよね。いらないと思います。さあ、置き攻め失敗で掴まれて、掴まれて死ぬ。はい、DJ ちょっと有利と言いましたが、こんな感じですね。圧倒的にバイソンのキャラ性能があるので、DJ 側がちょっと間違えると1回で死ぬ可能性もある。さあ、掴みですね、返しづらい。さあ、裏回って大足。さあ、アッパークレイジーで死にぼう。今行ったばっかなのでもう帰ってきちゃったの。さあ、トモザバイソンがこれ誰が止めるのかな。さあ、ハッ、あ、誰だ、あ、クレイジンさん、先ほど回転したクレイジンさん。いや、ごめんなさい、ロード君だ。ロード君は S 剣か S サガット2択ですね。まあ、S 剣はもうやってませんと。あ、X サガットか S 剣、 S サガットかどっちか。あ、タイガー、タイガーって言いましたね、今ね。さあ、これはオーパンですか。さあ、S サガー、ロード。さあ、バイソンといえどさすがに S サガットはきついか。さあ、アパカ打たずにしゃがみダイヤシャイク、いい選択ですね。さあ、タイガー打てない。あっと、逃した。あっと、クレイジー地上で食らう。さあ、トモザバイソン強いぞ。さあ、タイガー大足。さあ、タイガー、タイガーちょっと待って、前歩きアパカ。さあ、痛いの食らってる。さあ、裏回りアパカはです。あはははは、確定ポイントをちょっとずらしてしまうと投げられる。さあ、次がクレイジンさんですね。さあ、クレイジンさん、まあ、1キャラ目は何でしたか。セロさん、1キャラ目何、ダルシム。さあ、2キャラ目もダルシム、なるほど。さあ、ダルシムバイソン。さあ、クレイジンさんのダルシム対友田君のバイソン。さあ、色も強そうだが実際強いぞ。さあ、ダルシム戦はお手の物。さあ、しかし俺とはだいぶタイプが違うんで、伸びるダイパンをブンブン振っていく。さあ、これは、さあ、黙っているが投げられてしまう。さあ、今ワンチャンね、あそこなんかスラスとかなんか刺さったと思うんですが。さあ、ヘッド、さあ、置き攻めは全部ガード。さあ、ダイパン、さあ、ファイヤー、掴まれて、さあ、大きい攻めミスった友田君はどうするのかな。さあ、大技取って、歩いて掴む。さあ、友田バイソンが
5勝目4勝目失礼しました。さあ次がうねくんですね。うね、りゅう、りゅう、りゅうは難しいですね。まあいい勝負できると思いますが、まありゅうのスキルがかなり求められる戦い。さあ全部つながっていない。しかしピオル死亡。ああ知らない、死んだ。さあなんとかうまいことバイソンを画面端に持っていければ、優雅にも、あーっと割れる。あーピオット、俺は死んだか。さああっという間、さあ20秒ぐらいでは終わってしまいました。さあウレ君が死んで、さあ2キャラ目は何でしょうか。先ほどブランカでしたが、持つ持つ持つブランカですね。さあブランカバイソン、さあこれも、まあ、ブランカがかなりきついですけれど、まあ、ワンチャンあるっちゃありますね。さあ掴んでいく、さあ下がる下がる。さあオア、いやー的確でしたね今のオアは。さあパーフェクト。さあ友澤バイソン止まらないぞ。さあこれはいいがお釣り。ああそのまま食らった。さあヘッドでゴチゴチと。さあ友澤バイソンが、さあ次瀬尾くんですね。瀬尾くん、さあ2キャラ目は何でしょうか。先ほどはガイルでしたが、さあベガ、最近ベガお気に入りでよくやってますね瀬尾くん。さあだいぶ強くなってきてはいるわ。さあバイソン戦、さあバイソン戦やってますよ瀬尾くんは。さあうまい。さあこれはピヨン内コパンスカシから投げに行きましたね。さあ削りでは死なないが、これでさあナイトメアが出せれば、さあピョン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 している。さあタイミング悪く突っ込んでしまった。裏回って投げ、さあ上から行くところをバックジャンプチューパーで逃げる。おー前ジャンプチューパー拾った。さああれめくりになってると思いますが、よくガードしましたね今。さあ熱いぞこれは。あっとしかし安いぞこれは。あ投げる、オパンスカシから投げ。さあこれで 1-1、 さあ友澤バイソンが現在 7連勝中ですか。さあ掴んでいく。さあ画面味はさすがのベガもきつい。おこれでしょ。ああ失礼しました。あっとオアから掴まれた。さあ友澤ベガがこれで、これで7勝目失礼しました。さあメガ使いの師匠が、さあ友座からのベガ、さあ色を取られたぞ。さあ師匠ベガ対友座バイソン。さあダブル2、あっとスカってごちゃったがダブル2が当たる。
あっと掴まれる。さあ大足汚ねえな今の。バックジャンプ大キック大パンか一緒だよねグラフィック違うのあれ分かんないんだけど。さあジャンプ大パンとジャンプ大キックの違いが分からない川島です。すいませんさあ師匠ベガが、あーっとクレジ隠りましたね今。さあボディボディ、さあナイトメンあるが、あーこれはつあさって友田ワイソンが9勝目かな8勝目か。さあ次が千本君のフォーク、最近だいぶコマンド性能良くなってきて、ハメの精度かなり上がってます。さあフォークバイソン、さあワンチャンしかありませんがさあしかしそのワンチャンもフォークがミスると終わるという。さあおわおわ、あっとあるよこれ、あー振り向きクレイジー、勝利を出ませんでしたね。あー抜いて掴む、あっとこれは今友田君がミスりましたね。さあガンガン突っ込んでいきますね。あっ、うわあっとこれはトイッカー大キックどうなる、あーうわー早すぎる。さあケンさんかな、ケンさん、ケンさん、さあ友澤イソンを止めていただきたい。あ、クレジット、クレジットお願いします。さあケンさんはガイル、さあガイルバイソン、これはいい勝負になりそうですね。さあガイルがかなり難しいですが、まあ、割といける部類ですね。さあソニック早いぞ、ブーン、ジャックソニック、うまい、おっと危ない、ソニックブーム投げる、ドラゲいったが、ここはやばいぞ、うっ、あーヘッド、あれダブルサマー、そうですね、ダブルサマーだとワンチャン2回転目がガガガッと当たった可能性もあります。さあソニック、ソニック、さあ立ち回りで押しているのはガイルだが、一発がでかいバイソン。さあここまで減らせばいけるか、さあタンパが当たったが、あっと今あーうまい、待ってた中盤ソニックブームでしたね。さあ開幕アッパー使って、さあバックスバット、うまいですね、うまい、中盤ソニックは今多分ためが間に合ってなかったかな。さあソニック早いぞ、さあコーパン、コーパンから投げ、さあ止めたのはケンさんのガイル。さあ友田くんは9連勝でストップ。さあ次エクスパーさん、さあエクスパーさんは2キャラ目はリュウですね、果たしてもリュウ。さあケンさんのガイル対エクスパーリュウ、さあリュウガイル、さあいい勝負になりそうな予感がする。さあエクスパーさんのガイル戦はかなり読みづらいので、
ワンチャンありますよ。さあ、足かくったね、今。さあ、竜巻。さあ、打たず。竜巻。波動、波動。さあ、もう一回真空溜まるかな。弱波動、うまいっすね、今。さあ、ケンさんが的を絞れずに困っている。あっ。波動波動、さあもう溜まってますね。さああそこは落とさずに、さあ真空ガクガクやって当たった。さあエクスパーリューが1歩目。さあケンさんのがいる。さあなんとか1本取り返したい。あっと昇竜拳。さあサニックブーム。さあ今のは間に合わないから出さなかったですね。あっとギリギリ今台足届きそうな前でしたけど、波動打ち方うまいですね。さあ裏剣。さあ剣ガイル、かなり硬い動きだが、ちゃんと今のはあっぱれ。おっと投げに行ったところ昇竜。さあ時間が前ジャンプ大キック。さあエクスパーさんのリム。さあエクスパー竜勝って入るのは川島 DJ。回の竜巻から投げて画面の端だが、川島は慌てないスタイル。そばっと入れて、さあめくりはガード。前飛び通して、さあジャック逆に出て壁端だが、さあ飛びが通ってジャックに竜巻。垂直避け失敗して、さあ使っていくスタイル。さあ時間もないが体力もない。影抜きからおっと一回ごちゃったが、しのぎ切っていくスパイ1ラウンド目勝利。試合から先に飛んだがしゃがだいタイク。頭踏ませて、つまきから投げ、受け身取っている。エクスパがノーダメージで体力半分持っていってた。さあめくりはガード、真空を使っていく。削れるチャンスがあればゴドッと削ってしまうのも手です。さあ2ヒット入ってしゃがない。今のはピオチが高い技を選んでいる。スライディングで転ばせるのではなく、ピオチが高い技を重ねていって、まあ、きっちりピオラしてからの2段でフィニッシュ。さあ3ラウンド目。さあ球が乗っかってバックジャンプで踏んでしまう。遠かったので致命傷にはならず。さあ川島もスパコンを使っていく。さあどっちが先に仕掛けるのか。川島が飛んでいった。スラ対空からめくりがきっちり勝ったのは川島 DJ。さあ続いて 2P 側が青木サイクロンさんのザンギエフ。
ほどカワシムとザンギダルシムザンギ DJ ザンギ DJ やったんですが、割とやっぱこの組み合わせいい勝負ですかね。さあ、あのヤスラ対空の距離で飛んじゃいけないんですけど、やっぱり飛ぶとリターンも大きいので飛びたくなってしまう。さあ橋まで行って吸いに行ったところ、さあ置いてある立ち台系ザンギーフはしゃがんでて渡ります。さあ大パン通ったが最安で済んでる。溶かして溶かしてピョっている。スクリュー決めて青木サイクロンが取り返す。さあ開幕はDJ が、さあ中足対空、嘘と言ってるがら嘘ではない。左足スクリュース素直に吸って、おっと中足対空めくりは食らっている。さあだが早くピヨったので逆に体力が残ってる感じ。さあ今のは投げですね。左足左足アントビから、おっとダントのリアット出している。さあごちゃったが勝ったのは青木サイクロン。さあ続いて 1P 側入ったのは、パクさんのベガですね。さあ上り中盤対空、最後で逃げてめくりはガード、相打ちだが美味しいなザンギフ、一回はめて画面端、重ねが甘かったが後の処理を間違わず、さあ目の前に落ちて多分ナイトメアを仕込んでたんでしょうが直で掴まれて1ラウンド目は青木サイクロン。やってねえと言いつつもずうずうしく投げまで入ってる。さあコンボミスったが、さあ置いてある中足に刺さってアクベガが取り返す。最後が当たる。さあめくりはガード、ストバック掴んで上からいった、おっと中パで逃げる、おっとビビリ行動か、削ってやばいといつ逃げている。最後はバニって勝ったのは青木サイクロン。さあ青サイさんが2連勝。さあこれセロさんがセロテープ残機、さあギエフ対ギエフ、さあ強いギエフはどちら、さあセロテープさん対青サイ、さあもちろん青い方が青木サイクロン、さあ緑がセロテープさん。さあ今なんだ中キックか、あーっとスクリュー返せない、近かった在本目はセロテープザンギュ、はい、さあ開幕なんか前にピョンってやってました。さあうまい今の返し、安いがうまい安いがうまい。さあモブ、さあ中キック、さああの中キックねうまいんすよ奥サイクロンさんは。あー中キックの振り合いになるとねちょっと青サイさんに分があるのかな。さあまた開幕ピョンピョンってやってる。さあた差し合いはやばいぞ、おお走っていくアトミック、あフラパーか。さあさあさあ触れば死ぬさあまだあと2ロットあるのかな、あっ
シューキック打ち。さあ大きさいくの勝利3勝目。さあ次がローノくん。さあエッサガだとこれはおつやですが、2キャラ目は何でしょうか。さっきエッサガだったから X かな、 X サガです。さあタイガーって言いませんでしたか。あ、言いました言いました、すいません聞こえませんでした。さあ青いのはどっちだ真の青はどっちだ。さああの立ち台キックね、あれ強いんですよ。あれギリギリね、ダブラリが先端だと当たるんですが、その前になるとしゃがみ台アクシが届くんじゃねえかと。うおー、いや今いけたんじゃね。揉まれて死んじゃいましたか。大パンが出ましたねさあ飛ぶ揉め。さあ中キック飛んでいくスクリュー。さあ大きいサイクロンが4勝目。さあ次がクレジンさん。さあダルシムですかね。さあまだクレジンさんは初めて、まだそんなに立ってないですが、甘く見てるとダルシムというキャラにやられますよ。さあ弾きスクリュー。さあジャックファイヤー、あれめんどくさいですね。ジャックしか打たない。さあ飛びは危ないぞ。さあそこ対空がね、ダルシム間違えるとワンチャン死んでしまう。ダルシムはですね、対空はまあチョップも強いですけど、立ちコキックですね最強、ザンギ戦に限っては。あーっとチョップ連打、青サイチョップでフィニッシュ。さあさあ得意のチョップで青サイが勝利。さあ5勝目。さあ次友澤くんの、さあ2キャラ目はベガかな、ホンダ。さあ友田くんはホンダで行くのか。さあでもホンダでもね勝てないかもしれないさあ正体を表したやはりベガだ。さあ友田ベガ対青木サイクロン。さあこれはいい勝負の予感がします。さああのカニがね、うまい人はね、ほんとダブラリー食らわないですよね。さあザンギ側も適当にはダブラリー回れないので、ね、なかなか、強いベガになるともうダブラリー見てからすぐホバーガーッと来ます。さあホバー、あっとなんで飛んでしまうのか。さあ友田くんがミスってしまい、さあ1本目はオキサイクロン。さあベガ戦のスキルはいかがなものか。あっとなんか違うものが出てしまう。さあレバーがちょっと合ってないのかな、これは死にかくか。さああえなく友田ベガが死んでしまった。さあ青木サイクロン6勝目6ウィン。さあ NEXT ウネガイルかな、はい、ウネガイルかな、もちろんウネガイル。さあザンギ戦は結構得意な方ですね、ウネ君。さあバックソバット対空うまいですね。さあそれを読んでの大パンチ、さあパイ打ち。さあなんとか体力を取り返さないと、対空で相打ちで落とせなくなってくるんで、あそこ踏ん張れ、あーおー、弾きスクリュー。さあ青木サイクロン、お山本さん。
さあグレー君がさあソニックで向こう行け向こう行けと、さあソニック連打、さあ飛びバックジャンプ、さあ画面端を背負うと危ないぞ気をつけろ、さあ落として、さあ飛びは相打ち以上で落とす、こかされた、あな投げ返し、今投げ前でしたかあれどうもこんばんは、こんばんは、あ山本です、どうもお願いします、いや今よく投げましたね、いやすごいですね今ね、ちょっと前に出たんじゃないですかね、歩いたのかな大谷さんが、でも後ろに投げてますよね、うん、よく投げ前入った、あっとこれやばいっすよ、これはダブ様出してしまう、さあバニシング、あーこれうまいっすね、アントビミスって今早かったですね、寄らないが、ね、やばいピヨ、ここでピヨってしまう、さあ青木サイクロンが7勝目、お、だいぶ練習してますね青木さん、さあ連勝重ねる青木サイクロン、さあ次は誰だ、またモッツーさんかな、モッツン、モッツンですね、モッツン、モッツンです、モッツン、おかしいな、いろいろ混ざってます、さあブもちろんブランカだと思いますが、そうですね、ブランカ以外見たことないですね、さあブランカザンギ、これはキャラ的にはね、かなりブランカいける、そうですね、対戦ですっていう話ですよね、しかし相手は青木サイクロン、青木サイクロン、さあ舐めてかかるとやられるぞさあ体力半分ゲッツ、さあ、あっ、さあピョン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 飛んで、さあゼロロットだがワンチャンザンギは、さあ暴れるしかない、あらーステップ読まれていた、あー大きさイクロンが圧力でなんか殺しましたね今ね、圧倒的に負けてましたけどおーダブラリー、ダブラリーで止めた、さあユチスライディング、スライディング、さあのピョンピョンスライディング、結構ねめんどくさいんすよあれ、ちょっとタイミング間違えると当たっちゃうんでね、そうっすね、さあ台足を刺しに行く、さあ今はねだって垂直大キックだったら当たってますから、あっ茨最後はスライディング、さあブランカ、さあ決勝ラウンド、さあ大西さんはあっと飛んでいく、上から上から、あれ頑張ってブランカはね、あの中盤とかで落とさなきゃいけないんですね、そうですね、うん、さあこれはラッキーだが、そうしまってしまう、死んだな、安いさあプレッシャーで前飛びができなかった今、さあどうなる、あー台足、台足が刺さる、さすがにモッツブランカ勝利、あさあここで連勝ストップですね、2周目が終了ということで、さあ友田くんが1位で9勝、友田バイソン、2位は青木サイクロンのザンギエフで7勝ですね、さあ決勝戦、さあ3勝先取りまあ通称3先ですね、決勝戦は友田さんですね、友田ベガー対青木サイクロン、あいい勝負ですね、いやー大西さんのね残技戦かなりうまいんで、青崎さんのベガ戦ですよね、そうそうベガ戦の方がねちょっと苦手な、青崎さん今残技戦って言ってましたよ、え青崎さんの残技戦って言ってましたね、バイソン戦、バイソン、あバイソン戦、はい、あなるほど、さあなんでホンダを選んでいるのかあまだ決定はしなかった、さあブランカでも俺はいけるんだぞとアピールします、あバイソンなんですね、トマトさんバイソン、バイソンなんですね、そうバイソン、ベガじゃないですね、はいはい、すいません失礼いたしました、青木サイクロンのねこのバイソン戦、はい、かなり強いですよ、
あの友田バイソンがねこうやって苦労するんですから、かなりのものです。ちょっとあんまりバイソン戦やってるイメージつかなかったんですけど、いやでもやっぱりね、昔取った記念塚じゃないですけど、やっぱ経験値かなり貯金がある、はい、あんまりあの道具以外得意って言わないですからね。いやでもバイソン戦はかなりうまいです。ああなるほどですね。あの台足すごいっすよね。刺しますね、うん、あれ俺やりに行くとね、あの下のフォアをね食らうんですよ。あれはあーですよね。そう、友田君反応早いんで前歩いた瞬間にわーって来るんですよ。あれ多分おおわ、パンチが伸びきる前に台足出してるってことですよね。読みなんですかね、もう。あーなるほど、うん、見てからではない、うん、見てからじゃ間に合わないですもんね、多分台足だから。前歩いて台足が届くところまで歩こうとするとオア食らっちゃうんですけど、はいはいはい、オア大西さんの台足はちょっと歩いても台足置いてあるんで、そこにバイソンが突っ込んでるって感じなんですね。ああなるほど、置き台足。そうですね、で前が違うときはあえてコパンをペペペって振って止まりますよっていうコパンで、たまに打つダブラリが、ね、ラリ当たるんですよ、はい、こうやって。おこれですね。そして弾きスクリュー、なぜか弾く、さあコパン相打ち、さあ危ない今投げ前でしたね。ダブラリー回っている、行きたくなっちゃうんですかねあれね。ダブラリーもちょっとあれですね、遠いとこから出して、そうしかも今ピーラリーでしたねあれね、回転の強いところを言ってますね。そう長い。Kラリー読みで突っ込んじゃうと当たるよっていう前で多分ピーラリーで回ってるんですよね。なるほど、深いですね読みが。さあコパンダブラリー当たらず、さあちょっと待って、台足もガード、おはは、噛み合いすぎる、おーっとガード、安全加算でも機能している。さあリーチやばいですね、大沢さん切れてますね。ね、すごいんですよこの人、こう見えて。いつもニコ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 してますけど、実はね、すごい人だったりするんですよ。そうなんですね。そうなんですね。揉んでいく。重ねて。さあ、ここはスクリューやりに行ったか。さあ、友田バイソン。一矢報えるか。やはり、ちょっと待ちグラウンドですよね。あー、コパン連打には行かず。あ、歩いたところにグラウンドですね。さあしっかり見るようになってきてますね、友田君。強いには突っ込まないようになってますね、今。3本目ですからね。さあ台足、さあ見てからフォアでしたね今。台足見てからさあ回ってるところには行かず、コパンが掴み合って台足に。今はバイソンの読み勝ちですね。上から行った、おっと読んでいた、あー早い、あっと欲張った、今欲張ったな、台足。さあ今そうですね、アントビちょっと早かったですね。そうですね。さああれバイソン下がれないんですよね、もうあの、あー影抜いて、そう伸びきったような形にした、あら本当は下がりたいんですけど下がれないんですよ。あれあれ下がれない。なるほど、ちょっと距離を取りたいという。そうで手を出したところになんかダブラリで回ってたり台足が置いてあったりと食らう。おっと、さあクレイジーが刺さったが全然減らない。そうですね。さあリバーサルの今ダブラリですか、ダブラリにジャンプ台形かな、低めに刺さりました。ここで友田バイさん1本取り返す。さあ友田君が1勝、青木サイクロンが2勝。お、返すまであると。はい、前歩いて掴みに行きましたね。お互いやっぱあれですね、やばいぞ、慎重に行ってますからね。そうですね。まあ、しかし3、さあここは青木サイクロンが前に前に行く。さあダブラリー、ダブラリー、あーおっ今台足が遅れたのか、スクリューを狙ったのか、どっちなの。
もうなんか読み合いの先に行ってますね。さあ大ヤシ、さあ体力半分ゲット。さあこのラウンドは取りたい。ダッシュアッパーまでで行く。さあどうなるかな。ダブルに、ダブルに刺さった。しかしここはクレイジー、クレイジーが取る。ここはしょうがないですね。さあここで玉田くんが取ると2対2で並びます。おお、こうウェアの前歩き、前歩きガードでしたね。さあどうなる。ダイヤシが置いてある。クレイジー溜まっていた。さあわかんないよこれ。うまい。おーヘッド、ヘッド最後は。あ今1ロットありましたよね。さあ大沢さんは暴れていたもよう。そしてさあこれで2対2で、2対2並んでますね。並びで、さあ追い上げてきた友澤バイソン。さあどうでしょう。さあオアがカウンターで刺さりまくってますね。これは飛びもうまい、見えている。うまいぞ。ちょっと待ってわ、ちょっと待ってわ、ちょっと待ってわ。いかない、いかない、うわ届かないオアですね。さあ別にコパンなんか当たっても痛くねえんだよと。果敢に前に出ていきますけどね。逆にリーチをかけたのはトモザバイソン。まあ、出ていかないと勝てないですからね、ザンギは。おっと今待っていた青サイが逆に掴まれてしまう。さあ台足差し返し、うまい。さあしかしヘッドが当たって、ヘッドで切っていく。さあコパンやめたところに刺さる。あの差し返しうまいっすね。さあここは下段を選択、2回連続で下段ですよね。さあお互いにリーチ。さあさあ決勝戦のファイナルラウンド、ダブル KO 以外はここが最後ですね。あの差し返しほんとうまい。やばい、スクリューが入った。これは画面端、ヘッドで割っていったが4まで来ている。早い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 。ピオルぞ。おお最後は食らい投げ。青崎さん優勝、優勝おめでとうございます。おめでとうございます。ザンギ優勝って珍しいですよね、結構ね。やっぱりそうですね、なかなかないですけど、さすがですね。あ、一言もらいましょう。すいません青崎さん、勝利の一言お願いします。 ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。2回目でした。なんとかかんとかやっぱり素晴らしいですね。やっぱり名のある残機使いというところね、全世界に配信していただけました。いやいや、とんでもないですよ。いやいや、今後ともともね、残機で、残機以外あまりですよね。何にも使えないですですよね。はい、もう残機一本で今後ともとも頑張っていただきたい。残機も使えてるって言えるのかどうか。いやいや、もう常に応援させてもらっております。ありがとうございます。ありがとうございます。またよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。というところで本日の式の細道はここまでということで、あと配信台は、対戦を、のじゃや流していきますので皆さんよろしくお願いいたします。では引き続き、なんか店からあります？特にないですね。はい、じゃあコメントは以上としますので、引き続き、無音ですが、解説はないですが、配信、視聴のほどよろしくお願いいたします。失礼いたします。
Fight!
Thank you.
Thank you.
Attack! Attack! Attack!
ということで23時になりましたので今やってる、試合で最後にしたいと思います。ということで、長時間、今週も長時間配信、お疲れ様でした。来週も同じ時間で、配信いたしますのでよろしくお願いいたします。では、今週もありがとうございました。お疲れ様でした。また来週よろしくお願いいたします。失礼いたします。